画面の前の皆様こんにちは、村人 Q でございます。ランク、9のピップ4まで来たんで、あと米粒一つで、紫帯に上がれるということで、まあ、シーズンとしては今これ8月9月のシーズンですね。うん、目標ランク8だったんですけど、あと1個で手が届きそうです。というわけでね、サバイバーでもね、赤帯に上がりたいっていうのをやったんですが、まあ、キラーの方でも紫に上がりたいっていうのをねやっていこうかなと。1回で決めたいね。うん、1回で決めたいんで、ウルトラメメント持ってきてるんですけど、それは、状況を見ながら使っていこうかなと。破滅が壊れてるか壊れてないかとか、そういうの見て、あと発電機の残り台数とか発電機の塊具合とか見てですね、やっていこうかなと。いうわけで、増材の神殿にはちょっと苦い思い出があるが、まあ、しかし全滅はした、あの時は。その時の様子は、右上にカードで貼っておくので、よろしければそちらもぜひ見ていってください。ところで破滅ちゃんはどこかな。あ、やべ、外した。オッケー、重症効果がつくんですね今回は。ここだったらさあ、問題は地下がどこにあるかですが、地下はここみたいだ。いいね。今回パーク構成縄張り意識、イタチが飛び出したナースコール破滅です。はい、実はね、今日ね、この構成ナースコール外して、あの鋼の握力、まあ、レベル1なんでそこまで伸びるもんでもないんですが、もがきのね影響を抑えるっていう役割で持っていって、まあ、運よく地下に持っていけたらなっていう感じで、まあ、使ってたらですね、まあ、あの地下に誰にも釣っていないのに、あの宝箱を漁りに行った人がね見つかってに反応して、縄振り意識がそこからね全滅っていうのがねあったんですね。地下行くか、ミンスマチックっぽいけど違うのか。あ、やべ、ごめんなさい、ちょっと。オッケー、ナスコには反応してない。じゃあちょっと、まあいいや、地下持っていきましょう。持っていける距離なんでね、十分。まあ、しかし破滅があったけど1台つきましたね。救助に来てた人は、発電機に手が回ってなくて、ミンも多分発電機には手が回っていなかったと思うんで、まあそこら辺鑑みて行動していこうかなと。ケイトがいたけど落ち着いて、まずは一発かましましょう。お、破滅壊れたか。あ、でもいい、32m 離れてなかったか。どうしよっかな、このミン。え、メグー、ミンが見えてる、メメント中に。あ、釣った方が良かったかな、釣った方が良かった気がするな。逆側から行ってそう。これまだ近くいるね。え、登れてはないはずだけど、なんか妙に聞こえんだよね声が。何の音源なんだろう。まあいっか、出まーす。
多分ケイトそこ触ってんじゃない、触ってないね。ハントレスは結構伸びやすいキラーですね、ピップが。なんか知らないけど、私個人的に。あ、いたいた、いいよ、足速いね。なんか持ってんじゃない、なんか持ってんじゃないっていう言い方。うわ、うわ、どこ投げてんだ本当に。うわ、魂の平穏じゃんこの人。どこ、そば吊るしてイタチ使おうか。これはもう、あ、そこついたか、よいしょ。まあでもここの3つ固めればもう勝てんじゃない。え、自力やってる、あれマジかよ。私の釣り返すのあれなんだっけ、釣り返すためるのにさ付き合ってくんないの、これ取んないのよここ。なんか向こうにも一人行った気がするけど、あ、みーんちゃん、みーんちゃんどこ、いたいた、斧がない、そういえば。あれだいぶ後退したね。なんかすごいいい感じのところに逃げてくる、逃げてきてくれ、逃げてきてくれましたね。じゃあちょいと斧回収して蹴りを入れときましょう。よいしょ、さすがにこれ4人持っていって4人持っていってエンティティ様がお怒りになるなんてことないと思うんだけど、どうだろう。あそこも触ってる人がいるね、うん、ではないと思うんだけど、オブセッションの人かな。だからこれもしかして上がらないかもしれない、上がらないかもしれないんで、うん、ケイトの自殺が大きいね。やってる？やってないよね。ん？声は聞こえる。ミンの。ミン地下にいんじゃない？いたわ、ローリー。これはさすがに。遠くに逃げるね。しかしハントレスは足が遅いとはいえ切り返したか。ダメ、行くぞ行くぞ、いやエイムがもう殴っちゃう。あー、これ上がりそうになるかな、どうだろう、微妙だね、上がらない気もする。
というか上がらない気の方がする。みーんちゃん、みーんちゃん、おお、ナイス自力。それでこそ妹よ、それでこその妹だ。よいしょ。これじゃあちょっと離れてミンの救助でもさせますか。狩りポイントを上げるために狩猟ポイント、狩猟のカテゴリーのエンブレム評価を上げるためにと思ったんですが、足跡あったね、ちらっと見えたけど。あ、ミンも見当たらないし、まあ、こっちの方一旦切ってミンにも立ってもらった方が私個人的には嬉しいんだよね。どうだろう。あー、これ起こさないかな、間に合わなさそうな気がしてきた。ハッチ勝負になりそうな気がしてきたぞ。これミンを釣れないとなると私の評価も下がるんですよね、処刑した人数の評価が。本当にそれが謎なんだけど。いや本当にこれ謎よね、失血死がさ処刑ポイントに入らないっていうのは本当に謎なんだけど。そう、トーテム破壊をさ、白トーテムの破壊とかを評価に入れるんなら失血死も評価に入れてほしいよね、キラーの評価に。ないね。ハントレスはハッチ戦が弱いのよね、足遅いから。あった、ゲート戦も弱いのよ。どっちだ。どっちだろうね、微妙だな距離。寸止めフェイントかけられたら、寸止めフェイントっていうか3割止めされたら、3割止めって言ってね、あの脱出ゲートを開くの伸ばし棒ですか、伸ばし棒の、ああたまたまいた、ノジボの途中で止めると、ああ当たんない。これだってさ、ミンに失血されたの痛いな、評価的な意味で。え、待って、これローリーも逃がしちゃう。あ、よかったよかった、消えたと思ったら、はい、よいしょ。これでも攻撃成功じゃないから、欲しかったその追跡者のエンブレムが弱くなるんだよね多分。残念だな、せっかくそれなりにいいアドモン積んできたのに。お、今の隙間通せたの、いいね。よいしょ。やっぱ残忍でしたね。ちょっと同じ構成でもう一回行こうかなと思います。死なれたのは痛い、さすがに。あと少し。ああ、これだったね、やっぱりあのミンを釣れなかったのが痛い。というわけでもう一回同じアドボン同じ構成でいこうと思います。はい、さあそれではやっていきましょう。ランプキンレーン、嫌なところに来たね、嫌なところに来たもんだ。ランプキンレーン苦手なんですよ。いや狭いしけど隠密がしやすいっていう。いた、目標補足、補足したが窓枠越えたりなんだりしてるうちに
早かった。一打運目が素晴らしい速さ。いいぞこれは。でメグこっちに逃げたんじゃない。ほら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 、素晴らしい。すでに2ダウン奪った。これはでかい。一旦落ち着いてちょっと回収しようかな。よいしょ。で板割っとくと。破滅壊れてなければ二釣り身であれば真ん中やるとは手だれだな。あークエンティンかないぞ。こう逃げたね。いるね。視線では捉えている。いないぞ。降りたね。後ろか。こっち。お、いい感じに終えたんじゃない？これは。ん？不規則に動くね。これはいける。90秒間の疲労が発生するんで。あ、でしかもまだ破滅も生き残ってるね。いいね。でもちょっと時間かけすぎたね。この人に結構回ってるやつなかった。それを止めたいんだけど。これ、それ、これか。この不動産屋のやつで、なんとなくメグっぽい声聞こえたんだけど、気のせいかな。ちょっとファーストダウン早すぎて。あれ？ロッカーないのか。あったあった。交代したね、ちゃんと。さあ、で回復しそうな気はするけど。OK。メグはあそこから離れないと。また同じ捕まえ方できるんじゃない？あ、やっべ。
か。ちょっともったいない気もするけど、上止めたい。この上を止めたいがためにあのメグを生かしておく。あ、で今回素晴らしい、ストライクがいない。なんて優しい生存者たち。クエンティン、まあ破滅もまだ生き残ってるし、ちょっとそこで拾いましょう。あれなんだっけ、斧、斧が出てこないのがやばすぎる。もうよいしょと、イタチまだ使えてるね。あのクエンティンがここでのチェイスをかけてきてるから、ちょっとここ見張りつつ、メグを助けに行く人現れれば。死ぬね、あれは死ぬね、死んだね。メメントするのもそんな変わらなかった気がするけど、あ、素直に追うかもこの人は。あー、ダメだ、後回しにしよう。お、なんか現れたぞ。当たんないのよね。こっちか。板がある。エイムが。あそこ多分斧じゃ当たんないと思う。でデッドハードかなんか持ってんじゃない。あー開いてないか。おーいいね、離れたね。あー、クソエイム。捕まそう。あ、そっちに逃げる。そっちに逃げるということはどういうことだ。私ちょっとランプキンレーンの構造を未だに把握してないから、なんとも。あー、あー、こんなものは、あ、破滅見られた、やだ、エッチ、エッチな男め、追いつけるぞ。キラの方が足は速いんだ。倒されすぎやろ、いた。回収したいけどね、見逃すと私が死にそうな気がする。あー、そこついちゃったか。あー、斧ないの分かって2階には逃げないね。そろそろ回収するか。 OK、回収しよう。まあ離れるよね、当然。破滅の位置見られたのがまずいね。ふう、まあ落ち着こう、とりあえず。やってたか。お、
リタグルには乗らないか。あ、下？そっちか。わあ、はえダメ。あなたを逃がすともう捕まえられないから。しかし発電機の修理の遅延があんま効いてない気がする。最初の荷釣りまでが早かっただけに、ちょっとここまで持っていかれたのは辛いね。とりあえず遅延というか蹴っときましょう。いやでも固まってはいる。ここ止めたいね。止めたかったのよ。なんとなく察しはつきますよね、これはね。なんとなくね。いやだってそこいないとかおかしいやんって。あれこっちだっけ。こっち側にハッチがあるんだよね。自力やってんのかな。逃げてくれた方が嬉しいっちゃ嬉しい。あと1台どこ。あっち 1,2 あ。ダメよ。いしょ、なんかすごい目してたね。これどうだろう。発電機防衛度はそれなりにいいとは思うんだけど、それ以外の評価がどうかですね。いやー、これで残忍か。これで残忍なのか。辛いな。あ、行った。は？え？そうだよね。ちゃんと全員倒したし。え、だからさっきより一個上でしょ？ここに変化がないというのは。え？下がったんだけど。どういうこと？ちょっと、これ一回戻ってみて、8になってるかどうかですね。あ、なってる。なんかサバイバーの時と同じように、なんかちょっと拍子抜けな結果でしたが、拍子抜けななんか上がり方でしたが、まあ今回ハントレスで2試合やって初のね紫帯に到達しました。スクショ撮っとこう。というわけでね、また頑張って、さらにその先のねランク7ランク6そして赤帯の方へと行けるようにね、またさらに頑張っていきたいなと思います。それでは、ご視聴ありがとうございました。高評価、コメント、チャンネル登録いただければ幸いです。それではまた。